では最後は夜空いっぱいに感謝と未来への思いを込めて花火を打ち上げます。それでは第73回尾鷲港祭り和柄で守り未来へつなぐ尾鷲港祭りフィナーレです。10秒前からカウントダウンしますので皆さんご一緒によろしくお願いいたします。それでは点火まで10、9、8、7、6、5